はい、次は女性が好きそうな曲ですね。女性大事ですからね、人生において、トラックは ASAP MOB より ASAP P on the Boardシナリオという曲でございます。 Baby baby 今もし君がそのセリフを口にすればこのドラマの勝率はまた下がるから後にしとこう。この続き実は元々の曲のネタが大ネタすぎてこう弾き直したんですね、 ASAP P の上ネタを。弟のゴラックさんのですねバックバンドでキーボードをやってるナツさんという方に頼んで弾き直してもらいました。ありがとうございます。なんだろう、こううまくいかない異性との感じをシナリオ脚本に例えたって、まあそのままの曲です。でタイトルもまあフックもご存知、ヒップホップのあのクラシックの曲から引用させていただいております。はい、サンプリングスポーツマンシップリモコリ、なんだろう、サウンド的にはキャメロンのヘイマーとか JZ のイゾーとかこう2000年初期のヒップホップのサンプリング感の戻ってきた あったかい感じでも、ミックスの手法はすごい変わってて、なんだろうな、スネアがこう結構潰れてたりだとかで、あのキックもモノの部分がちゃんとなってて、でも 150-300Hz あたりのこうビッグフットなエドンドンっていう、なんだろう、そういう部分もすごいダイナミックに出てるみたいな。でイントロはこうトライトンみたいなフルートの音が鳴ったり、まあそういう感じのサウンドになってる曲です。シナリオ少し秘密が増えたような、でも見たいのはディレクターズカット。僕は大魚の壁越しに意もしない客に愚痴こぼしてさ Crazy 君よ。第4の壁っていうのは、まあ、劇中のドラマとか舞台とかの中の人がお客さんに向けて話しかけたりする時のその間にある壁のことを通称第4の壁って言って、これですね、アメコミだとデッドプールっていうね、自分のことをこうアメコミのキャラって知ってるキャラがいるんですけど、そいつがよくこっちにこう話しかけてきます。なんか自分もあのたまに自分のこと見てる人がいるはずないのにお客さんいる手で話したりとか、たまに独り言を昔から癖で言っちゃったりとかするんですけど、これ結構指摘されたんですけど、システムオブダウンのとこの A が抜けてるんですね。システムオブダウンなんですけど、高校の時からずっと A が入ってるの俺知らなくて、そのままの記載になっちゃいました。この度は申し訳ございませんでした。すいませんでした。また書き途中だ。できれば Here we go, girl. Here we go, girl. 今日の話はぜひフィナーレに。